のゲームプロデューサーの宮本茂です。テレビゲームの始まりの時代には一人でプログラマーがゲームを作るというのが普通だったと思います。技術が進むにつれてサウンドの音楽の専門家やグラフィックデザイナーが参加するようになってきました。私は1981年のドンキーコング以来、マリオがジャンプをしながらライバルに立ち向かうというゲームを作り続けてきました。スーパーマリオブラザーズの制作は、もっと大きな主人公を美しいグラフィックの中で走り回らせてみようという私の提案で、最初の会議を開いたところから始まりました。その基本的な企画が市場に適しているか、またさらに新しいアイデアを付け加えられないかというブレインストーミングを行いました。ファミコンの画面の中で結構こう大きなキャラクターを動かして、ですごい壮大なゲームを作ろう。ファミリーコンピューターの規模ってちっちゃな何面っていうのも1枚ずつの面がいくつみたいなステージが多かって、シューティングゲームっていうのはこうずっとスクロールするゲームがあったんですけど、普通のゲームにはあまりなかったんですね。それで、そういう壮大陸海空とも地上から地下から空まで、大きなキャラクターが飛び回るゲームを作ろうって作ったのがこれですね。だから僕 の、 作ってきたファミコンのゲームで初めて青空になったのは多分これです。ここまで割と暗い画面で絵が見やすいように作ってたんですけど、これ、ね、これ四角い箱が書いてあって、マリオとか敵とか床とか書いてあるんですけどね。古い資料をちょっと見てたらこんなん出てきたんですけど ね、 出てきたね。これすごく貴重な資料で、何かというとスーパーマリオをね、最初企画した時に陸海空って言ってて、うん、そうね、で空の空のシーンを遊びを作るっていう、こうでこれ雲に乗って飛んでなんか、うん、ピピッとこうコインを打つとか、ね、そんなことしたいなって言ってこう彼言ってて、僕ボツとかこれね、とても大変でできなかったんですけど、気がつくとできるようになってきたよね。うん、だから今回、うん、マリオメーカーでは雲に乗って移動できて、でファイアボール打ったりとか、まあ、みたいなこともできるし、やっとジゲムの代わりに自分が空を飛べるようになる、うんうん、やっと実現します、ね、30年後にやっと実現ですね。まずまあどんなコースを作るか構想するんですけども、当時はコンピューターのツールっていうよりはもうほとんど手書きで書いたものをデータに落としていくという仕事をしてて、例えばこんな方眼紙の紙にコースをこう、ね、レイアウトを書いて、でそれをプログラマーさんに渡して、で数値に置き換えて入力してたんですよ。だからすぐにその場で見れるっていうよりはちょっと次の日に見るとか、時間を置いてどんなコースができてるかっていうのを、見たんですけどね。これがテレビ画面のデザインなんです、レイアウトなんですね。でこれの一つをここにシュッとこう縮めて、これが一つなんです。でこれ全部自分たちで作った紙なんですけどもこれでずっとこうスクロールするコースを書いていく。でこのコースを何度も書き直してるうちに汚くなって見えなくなってきたら、こういうふうにしてトレーシングペーパーを上にかけて、またこれで何枚も直していくっていうことを続けてました、うん、これ緊張して、ね、時間かけてプログラマーさんが入力してくれるんで、あんまり適当にやれないんですよ試しにちょっとやってみようかみたいなノリじゃなくて、何度もやると怒られるんです。もうあと1回だけですよ、ね、どういう種類のコースを作るかっていうのをホワイトボードっていうか大きな板にこう書いて、でここでどんな背景 で何が出てきてっていうのをこうポストイットみたいな、まあ、当時のものを貼り付けながらこうレイアウトするんですね。でね、それはね今の作り方も一緒なんですよ、そのスーパーマリオシリーズ。次こういうマリオの横スクロールゲームを作るだったら、まあ、もっと簡単なツールがいるだろうなっていうんで、ツールチームが最初にこういう、ね、今のマリオメーカーの原型みたいなものを作ったんです。全く同じものではないんですけども、考え方は全く一緒で、これはもう、ね、ちゃんと製品に仕上げてみんなで作った方が面白いじゃないのっていうので、うん、このプロジェクトが始まったんですね。一番気をつけたところっていうのはレスポンスで、超簡単に作れるようにしようという、間に変なシーンを挟んだりとか時間がかかったりとかいうことは絶対避けようという考え方で制作しました。これは置いたところですぐに
結果が見れますから、もうそのあたりの工夫はし放題、うん、楽しいですよ。それからブロックの中に、コインだけじゃなくて敵も、入れることができて、でそのブロックを叩くとセットした敵が出てくるんですけども、その時にさっき言った大きくした敵を入れておくと当然大きい敵がボヨンとそこから出てくると、こんなことをしてみたらどうなるんだろうと、あできたっていう風になるのが一番、まあ、作ってる側の理想でもありますね。昔ね、うん、いつもゲームってこうロムを刺してプログラムを動かしてたので、ゲーム開発終わった後でロムに違う絵を描いて刺してこう遊んだりしてたね。してましたね。その時の感覚で、まあ、もう遊びがちゃんと頭に入ってたらいろんな絵が入ると意外と嬉しいっていうのを、もうアミーボで全部やろうとしてる、うん、そういろいろ考えたんですよ。アミーボどう使うと面白いか、とにかく、いろんなキャラクターを、マリオに置き換えてプレイすることができるようにしました。今回マリオ30周年を記念して、8ビットマリオの、アミーボを作ったんですけども、これはまたこれだけちょっと凝ってまして、ちょっと大きなマリオになります。でこのアミーボ自体も少しまあ大きめの大きめに見えるサイズなんですけども、それをイメージした大きさになる。いろんな方がいるんで、物を作るのがすごく得意な人もいるし、難しいコースとか変なコースを楽しみたい人っていうのもいるので、まあ、両方が両方の人たちが、このゲームを楽しめるように、勝って遊べるコースは最初から、入ってるんですけども、それを見ると大体こういうことをしたらいいんだっていうことも分かるし、このゲームがどういう遊びかっていうのもよく分かると思います。遊ぶのは僕の方が上手です。遊ぶのは下手です。自分が作ったとして、でそれをネット上のサーバーに投稿できるっていう、そういう機能がついてます。で逆に投稿されたコースから、自分がこう好きそうなものを選んできて、あそれを遊ぶっていう、例えばこれを手塚さんが作ったんだっていうだけで面白かったりするわけですよね、うん、そうすると、例えば僕が作ったものをちょっと手塚さんが直したらどうなるかって、お手本に入ってるものをちょっといじるだけでもゲームは変わっていくので、過去我々がマリオの中ではやってこなかったような遊び方ができます。作ることを、楽しいかどうかとかね、そういう聞かれ方をする時があるんですけども、実は作るというよりは、自分で試してみる、で試した結果作ったことになったとかね、そういう遊びなんですよ。投稿したものにランキングがつくんですけどね、で自分が面白いと思わなくても、例えばランキングの上位のものが、すごく評価されてたら、自分の感性と一般の感性が何かズレがあるんだろうかとかね、そんなことを考えたりするんじゃないですかね。ゲームデザイナー入門ソフト。普通に与えられた遊びをレールに沿って楽しむだけじゃなくて、自分で遊びを見つけるっていうかね、そういう風になってほしいなと思います。それから自分が作ったものを誰かが遊んで、でうまくできない時に自分がお手本を見せようとして自分も失敗するみたいなそれで2人でじゃあもうちょっと優しく直そうかみたいな、そこでの遊びがすごく楽しいと思うので、本格的に作るよりは作れるっていうことも一緒に遊びにしてもらえたらなと思います。いいゲームデザイナーになってください。このビデオテープで任天堂のテレビゲームがどのようにして出来上がるかがご理解いただけたと思います。ありがとうございました。